江戸時代から伝わるおこし太鼓。晒し姿の男たちが太鼓を打ち鳴らします。新型コロナの影響で一昨年から中止となっていましたが、昨日夜3年ぶりに行われました。例年は晒しを巻いた800人もの男たちが大太鼓を乗せた櫓を担いで古い町並みへと繰り出し、付け太鼓と呼ばれる小太鼓を持った集団と激しい攻防を繰り広げます。しかし今年は大太鼓を乗せた櫓を動かさず、付け太鼓の攻防も行われません。古川祭りは今日も行われます。